空港に着いて、無事にウーバーさんのドライバーにも会いました。ちょっと分かりにくかったんですけど、ピックアップポイント D5 ということで会いました。やっぱりあの車の名前と番号を覚えとかないとダメですね。写真大統領で、雨がちらついています。うわー、ここホテルの、ね、入り口に行く間にこう水があって音が流れてて、なんか今日の一日の疲れが取れるわー。朝2時に起きてるから眠くて。Yes. ようこそ。ありがとうございます。Oh, nice room for nice people. Thank you. Yes, beautiful. Oh my God. Beautiful.月みたいにさ、角だけがライトアップされてる、ね、月さん、すごい普通なんか横からみんな見てたようなさ、メナホースのビデオとか見たら、すごいこれ嬉しい、グッドビューって言ったの、ここだったんだ、目の前、いい時期だったのかもしれないね。まあ、とにかく明日が楽しみ、今暗くて、ね、暗いところあるね、え、明日楽しみで、お腹空いちゃって朝から何も食べてない、ね、今7時半です、はいはい、よし、
ストルームご紹介しましょう。あれどう、あこれでついた。はい、ゲストルーム綺麗ですね。こんな感じになってます。ちゃんとバスタブがあります。よかった。バスタブでお風呂入るのが好きなんです。アメニティはどうかな。あっついた。失礼いたしました。もっと明るくだったのでした。こっちに金庫とか引き出しがありますね。ここは、あ、冷蔵庫です。あ、こっちだ。冷蔵庫です。あ、私の好きなスパークリングウォーター。ドリンクだそうです。カードが入ってました。ピラミッドのカード、初めて見るね。ほら、ありがとうございます。丁寧だね。ケーキはびっくり。ケーキびっくり、うん、いいね。後ろにさ見えてる今さ片っぽだけが線ついてた。木があるからさ隠れてる。明日の朝だったらもうさっき気がつかなかったけど、ここにボーンとクフ王の、完全に見てこい。どうですか。もうなんかいきなりピラミッド見ながらインディアン食べると思わなかったけど、フロントミスのおすすめなんで、素敵なお店です。天井がさすごい高くて、まあ、明日からね、エジプト料理だから。そうそうそう、今までさクルーズで結構エジプト料理も食べてあるしね、ちょっとでもインディアン料理も食べたんだよねでもここあんまり食べてないよ、うん、ちょっと食べた。じゃんじゃんじゃん。なんかこのドンドンドンとインドの音楽。カメラマンさん、今日一日お疲れ様でした。やっと来ましたね。いかが？ピラミッドをちらっと見て。まだ実感がわかりません。なんかテーマパークみたいな。それはね、ちょっとやばいよね。アメリカに。昨日のあそこもそう。カルナックもそう。すごい。あ、夜でしょ？ライトショーね。なんかね、チープななんか。Oh, thank you so much.青森の青函連絡所やだ、シュクラン、青函連絡所のビデオを見てください、ね、それ何どういう意味だろう。分かります。ここからですね、でも素晴らしいピラミッドが見えています。なんかね、うん、あまりにもこう雰囲気がさ良くて綺麗じゃない。だからこういうところでさこういうのを見るとさ、ラスベガスもさスフィンクスとかあるしさ。綺麗ね、いいね、綺麗。やっぱりローズ久しぶりに飲むとさ、いいよね。これレンジの？ん？イタリアン？じゃなくて何？イランだと思う。え？This is which country? Is it Iran? Egyptian. Egyptian. Yes. Okay. Yes.OK, thank you. Egyptian rose wine でございます。美味しいよ。あんま甘くなくて。じゃあ、チアにしましょうか。乾杯いたしましょうかね。はい、乾杯。じゃあ、ピラミッドに乾杯。いただきます。うん。なんかちょっとやっぱ違うね。いや、あんま甘くないでしょ。甘くないですね。白ワインに似てるやん。うん。でもなんか中にさ、なんか葉っぱ臭っていうかさ、なんかちょっとこうアッシュ系のがちょっとあって美味しい。ガーリックナン、うん、あすごい美味しそう。ボンレスチキン、骨なしチキンタンドリー、チャンドリーチキン、ミンダル、いいね。ライス、美味しそう。それで、ね、そんな感じです。いいね。いただきます。わー、今インドレストランから出てきましたけども、すごいね。このさ、みんなピラミッド見ながら
ってない。私はここは朝食にしたいかなって思います。もうヘロヘロなんだけど、インド料理ってスパイスが効いてるから元気になるんだよね。本当なのかな、あれ。綺麗だね。なんかリラックスできるホテルね。ここはだけど絶対泊まらないとダメでしょ。いや、泊まってよかったじゃん。え、いくら、いくら。なんか今まで映像とかで見てたのとまた違うね。だからほら、もちろん高いけど、うち結構高い方の部屋を取ったから。っていうかね、多分ね、ちょっとアップグレードしてくれると思うよ。してくれたと思うよ。なぜなら、25周年って言ってました。2009年。1905年だよ、これ。みんなお風呂入ってる。メインハウスホテル1888年、うわー、トロンドルミーこれ、うわー、トロンドルミーバイバイトベランハウス軽く2900年、うわ、場所でみんな来てるし。それだけさ、メッカソーティミスター、ロックさんの奥さんだ、すごいよ。おはようございます。今日は割ともうあまりに今までバタバタ疲れたので、ちょっとゆっくりしようかなって思ってます。ホテルは3時のチェックアウトに来てくれたんで、ゆっくりできそうですね。ちょっとホテルの中を歩いてみようと思うんですけど、ここがプールだね。ちょっとね、水の温度が27度くらいなんですけど、今日はね、気温はだいたい20度くらい。20度、だいたいカイロの方がやっぱり少しアスワンとかエクストールよりも涼しい。朝は寒いって聞いたけど、寒くはないよね。今この格好でちょうどいいぐらいですね。あ、もう昨日あそこにいたんだね。ルブレッドって。それにしてもね、大体どの部屋からもピラミッドが見えます。これはだから昨日から見た裏口ってことね。そうそうそう、裏口、昨日のレストランの裏側ですね。これはもうサービスです。ホールスタッフです。It's a bar there. Bar got there. Good morning. こっちこっち。ですよね。そしてここから外へ。ここはこちらレストランに行けます。もう目の前にも。これはうちの部屋と同じ家具だ。そうですね。そうですね。外でもね。晴れたな。晴れたね。ここは150年の歴史があるホテルということで、カメラマンさんの話によると旧館というのが
あるというので、そちらにちょっと行ってみましょう。それにしてもこれだけの部屋が全部ピラミッドに向いてるってすごいよね。なんか雰囲気が少し違いますね。第二次大戦中のカイロ会議がここのホテルで開かれたそうなんです。すごいよね、歴史的なホテル。これが旧館のエントランスでしょ。そうだね、昔はここから車にずっと用心の人がね、そう、やっぱりね、昔の空間のエントランスだからさ、イメージがさ、空間ができて、うわっとすごい、わあ、もう本当すぐだもんね。なんか南国の匂いがする。すごい。植物園の匂いだ。本当だ、すごい。うわ、すごいな。素敵なホテルだな。だったんだね。だってさ、目の前がもうさ、すごい。なんかすごいエキゾティックなデザイン。今改装中です。うわ、改装中。How are you? You're renovating, right? You're fixing the hotel, right?旧館今レノベートした後高いでしょうね。お高いでしょう。だってさ、こんなにさらにさ、条件がいいのよね、こっちに。ここ行けるのかな？わかんない。会議場ね。これだからさ、いろんなコンフェレンスとかできるんだよ。結婚式とかも多分できる。すごいね、ここ。ハキーン、わあすごい。さすがアラブ風だな。おお、わ、すごいすごい。ができるね。うん、これね、結婚式とかね。
セクション。行きます。はい、そこで今日ランチしようと思います。テリスト。これはもう危ないからちょっとビデオをまあいいや。ビデオつけたまま行こうか。ここあんまりトラフィックがないから行かれるか。信号がない。この国は信号と横断歩ランチ食べられるということで行ってみます。今ね、ホテルの人に教えてもらった。ここは入り口かな？開いてない。また違う感じの。ピラミッドビュー。どこがいい？あんまり暑いとさ。そこでいい？わかんない。It's very hot outside. から出て3分ぐらい歩いて、チェリストさんにやってきました。ルーフトップをね、予約してもらって、また別の角度から見るのも楽しいですね。こんな感じです。シーフード選ぶんだ。え We have to choose, right? You have a menu? Yes. Yeah, これがメニュー。 This is menu. This is menu? Yeah. すごくない？これがメニューで出た。これがメニューだ。これどうしようか、したらどうしようか、エビがいいじゃん。お魚、What kind of fish is this? This is sea bass. Sea bass. Yes, shrimps, crabs. こっちがシーバスだって。シーバスがいいかな。いっぱいいらない。そうだね。そうね。Four. Four shrimp. Four shrimp. Two. Two. And crab. Grill. Alegre. Good, alegre. Yes.Two. One, four, and two. And do you have a Stella beer? Stella? Yeah. What a beautiful name. Stella です。これはね、エジプトのビール。はい。すみません、目が眩しいので、ちょっとサングラスかけさせていただいてるんですけど、エジプトの光がすっごい眩しいです。アメリカのツアーの人もいますね、ラスベガスから。チャイニーズの人も来ました。チャイニーズ。ファンです。ピーター。このほら、ウサが好きなレモン。小さい。これね、なんか美味しいのよ。ちっちゃいトマト。タヒニかな。ナス。これまたこれナスの、これはこれはバーバクヌーシかもしれないね。おーそうだね。これのやつね。これおしんこみたいな。このピンクの株だった。
酸っぱくて美味しい。ここは地球の歩き方にもどこにも載ってなくて地図で調べて予約したんだけど、シーフードっていうのが最高ですね。ラバカの日どうですか？いや美味しいよね。これさ、マヨネーズじゃないの？サワークリームっぽいの？じゃないんだよね。あのね、あのゴマとあのタヒーニが入ってる。タヒーニが入ってる。ここにあるタヒーニ。そうそう。ゴマとナスと。ナスと。あとしてほしい。で、このやっぱり思ったこのレモンは、あとこのちっちゃいレモンだったんだね。トルコ航空で最初に出て、何これと思ったの。こっち側にメナハウス。全然違うべきで、一歩ソフテル出たら、もうローカル。いい風が来るよ。どうですか、これは。今度エビが来ましたね。ね、ちゃんとさ、メニューで、ね、作ってくれるからどんな味なんだ。来ました。エビがクックされてきました。どうなんでしょうね。ちょっとカメラマンさんの食レポ行きます。どうですか？どうです？美味しい？何味？え？オリーブオイルと塩。だけ？おー、いいっすね。私もいただいてみます。ちょっとパセリを入れて、この好きなレモンを入れていただいてみます。これね、ちっちゃいレモン、エジプトレモンって言うんだって。古代エジプトの人はレモンジュースをやっぱり毒を出すっていう風に飲んでたんだって。4000年前から、すごいね。シーバスが来ました。まあ、日本でいうスズキの焼いたお魚です。カニも来ました。カニカニ焼いてあるんだよね、カニね。カニカニカニ、カニ焼いてある。何何なんだろうね、わかんないけど。これはシーバス、鈴木です。鈴木です。どうぞ。食レポお願いします。カニの味はどうですか？カニね、小さいんだけど味がこう濃い、ね、濃縮されてます。甘いよね、カニね。美味しいです。味が濃くて、で殻がね意外と柔らかくて手で割れる感じ。少しで身が締まってて塩味が効いてて、すごい美味しいね。2人であんだけ食べて$40ぐらいです。うわ、すごいすごい。おー、すごいね。メニューがお魚が多かった。すごい。魚が美味しかった。なんかさ、カニもさ、木の先のカニを思い出して、ただ焼いてあるんだけど。美味しかった。出ると、前には。チェリストレストラン、ピラミッドビュー。瞬間停止。なんかエジプトに行ってから本当に。あっちからエントランス。見ていただいてありがとうございました。よろしくお願いします。それではまたね。See you next time!